ンです。はい、レイです。というわけで僕は出荷されてしまったわけですけれども。はい、ちょっと待ってください、ノーマン。このテンション俺ちょっとついていけないんだけど。あ、まあまあそう言わず付き合ってよ。というわけで僕は糸電話だけを持って出荷されていったんですけれども。さすがに今回は答えたわ最後まで2人が僕を助けようとしてくれたことは嬉しかったよ。ったく、お前頑固なんだもんな。あとは任せたよ。レイもエマも本当には諦めてなんかないんでしょ。どうだろうな11話が楽しみだな。